し。ふるさともーちゃんに牛乳がこちらになります。あの僕らの分も2つあもーちゃん牛乳、ね、はい、いただきました。出品番号104ベッツラ号ゴールドブローム金ヶ崎町岩手県立農業大学校さんの出品牛です。全然少ないね、塩で国産みたいな。さあ今から審査結果1位にさせていただきましたのでございますが、非常に乳幼性に富み、またろくの高校会長といった点におきましても、このクラスにおきまして抜群のものを持っていたのではないかなと思っております。1位と2位の比較でございますが、1位の方がより乳幼性という点、またろくの会長高校、講師の保養という点におきましても1位の牛の方が勝っておりました。2位3位の比較でございますが、3位の牛も非常に出入りな牛ではございますが、本日、2位の牛の方が、より力強さ、また、手腰の強さといった部分に関しまして2位の方が上回っておりました。レオナちゃんいくつ何歳になったんですか？4歳。レオナちゃんも油断しちゃダメだからね。俺みたいにゴツゴツになる可能性もあるからね。2部が始まりました。10ヶ月以上14ヶ月未満。かわいい、かわいいね。4歳の子からフリッツをいただきました。すいませんね、21も年が離れてるのに。これまだ2部。これ何と何ですか？いちごとミルクです。いちごとミルク。レオナちゃんとお味はおいちい？おいしいです。おいしいですって映ってるでしょ。ロックの方向、乳房の高さ、幅っていう点に関しまして、なさっていたんではないかなと判断しております。今日は一日本当にありがとうございました。2度がらせました。第3部チャンピオン大畑真也殿。はい、ということでね、乳牛祭りの方に来させていただきましてですね、非常に貴重な経験をたくさんさせていただきました。こういうのもね、はい、またあの来年もありますんで、来年もぜひ、来させていただこうかなというふうに思っております。今日はね、あの牧草農家さんから出たカレー、そしてこのジェラートですねなんかもありますんで、まあ美味しくこの後行きたいなと思いますんで、はい、あと農大生も来てました。ちょっとね、いっぱい来てたね。農大生も来てましたし、その他あと JA の方々ですね、そして、関係者皆さん本当に、一日お疲れ様でした。そしてありがとうございました。本日の動画これで以上です。どうもありがとう。そして動画3人暮らしチャンネル登録よろしくお願いします。